はい、こんにちは、フォーシーズンデザインラボ代表の山下です。今日もですね、自宅から、動画の方を、投稿させていただきます。あれ、山本君、これ何回目だ？2回目ですね。今日2回目です。投稿自体はでももう5回目じゃない？そうですね、投稿自体は5回目ですけど、ね、家来るのは2回目になります。いよいよね、もうはい、どどん、これ43 degrees、 うちの、はい、ブランドの中でもちょっとこうハイエンドのブランドで、実はこれは、キッズのレインポンチョになります。はい、早速ですけども、こちらの、ポンチョ の、 すごいところを、ご紹介していきます。これ今お母さん方に大人気な、ジュニアのレインポンチョなんですけども、本当にですね、大人と同じね、ハイスペックな仕様になっています。なので、まず、すごいところ1、大人用と同じハイスペックな機能性。すごいところその2、生地は一般的な傘のなんと40倍の耐水圧。すごいところその3、このフードをかぶっても視界を全く妨げない安全仕様。すごいところその1の、大人用にも負けないハイスペックな機能性なんですけども、こちらが大人用のレインポンチョです。これとほぼ一緒な機能が使われています。縫い目には、水を通さないシームテープ加工、袖にはバタつきを抑える調整ボタン、視界を見やすくするアジャスター&リフレクターテープ、ランドセルを背負ってもそのままかぶれる、しかもリフレクター、使った後にすぐに吊るせるフックループ。でもやっぱりそれぐらい大人と同じような機能があるのであれば、でも親御さんも安心なのかなと思いますけど。そうだね。次にこの生地のすごいところ、一般的な傘の40倍の耐水圧がある。これをちょっと実験でご紹介したいと思います。それではですね、今日はスペシャルゲストを呼んでおります。じゃあゲストの方どうぞ。はい、じゃあ自己紹介お願いします。お願いします。山下ゆきとです。はい、かっこいい。ありがとう。はい、はい、あ、うちの息子です。イケメンじゃないですか。あんたさ、髪の毛乱れてるよ。そしたらさ、ゆきとさんさ、まずいつもさ着てるさポンチョあるじゃん、これをちょっと着てみてもらっていいですか。着てみて。これね、ちっちゃい時着てたポンチョです。じゃあゆきくん、実際これで今雨降らすからオッケーね。はい、じゃあやるよ。はい。じゃあカット。はい、はい、じゃあいよいよですね、ゆきくん実験するよ。雨降らせるからね、いいかい。よろしくね。じゃあ、まあ今までね、ちょっとちっちゃい時着てたポンチョでまず実験してみます。じゃあ放水開始。あ、結構弾いてんじゃない、ランセルは大丈夫。じゃあ一回一周してみて、ぐるーっと。はーい、はい、して OK。 そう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 。あ、服濡れ、あ、服が、あら、結構服濡れてるよ。そうそう、まあ、生地がちょっと裏地がこういう風にシームテープの加工もしてないから、どうしてもちょっと縫い目からね、水が入ってきちゃうですよね。まあ、ちっちゃい時はこれでもいいんですけども、小学校も入るとやっぱり、先ほどご紹介した 43D のレインポンチョがおすすめです。次にですね、いよいようちの 43D のポンチョで試してみたいと思います。放水開始。よーし、あー、結構すごいよこの雨。さあ、ぐるっと1回転しよう、一周してみよう。おー、早いな、もう1回ゆっくり、そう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 、前見えるでしょ。生地ちょっと寄ってもらっていいですか、どう、撥水してるでしょ。
もともとさ、あのボードウェアで使ってる生地からこれ作ってるっていうコンテがあります。もうちょっとツールかけるよ、おりゃー、おりゃー、大丈夫か、大丈夫か、お気を付けて、さあ、一回でいってみてね。オッケー、見てみて、中の崩れてないか、見てみよう。じゃあ、靴下濡れ。靴下めっちゃ濡れた。でも見て、カメラの前で一周してみて、服全然濡れてない。やっぱりさっきのすごい雨でも、あ、ランドセルも全然濡れてない。若干こう強い雨降らしちゃったんで、まあ、表面が多少ちょっとね、ウェットになってますけども、まず重要なのが内側が、まあ、濡れないことなんです。まあ、若干サイズちょっと大きかったんで、もう少しね、身長伸びれば、まあバランスもよく着こなせると思うので、実験大成功。では、すごいところその3の、はい、フードをかぶっても視界が全く遮らない機能をご紹介します。じゃあゆきとくん、これここに持って、じゃあいつものように、そうそうそう、まっすぐだよ、はい、行ってきますって言って、行ってきます、行ってらっしゃい。ん、僕もちょっと大人用の、ポンチョを着てきました。こんな風に親子で一緒にこうコーディネートもできます。まあ、今回は、まあ、大人、男メンズ用の、まあ、柄ですけども、他にもたくさん、カラーバリエーション、デザインバリエーションありますので、いつものように、概要欄からチェックしてみてください。ゆきくん、今日はありがとう。じゃあ、ありがとうね。また次回の投稿お楽しみに。バイバーイ。バイバーイ。